梅雨、春から夏に移り変わる6月頃から10月頃までは出水期と呼ばれていて、大雨による川の堤防の決壊、越水、洪水に警戒する時期になります。秋には台風が来る頻度も高まります。令和元年10月に発生した台風19号は記録的な大雨となり、関東、東北地方を中心に甚大な被害を引き起こしました。では、私たちはどのようにして自分たちの身を守ればよいのでしょうか。江東区は大正から昭和にかけて工業化に伴う地下水の汲み上げにより地盤が沈下して満潮時の海面より低い土地が広く分布するようになりました。東西の傾斜を見ると地盤は西から東に向かって低くなり、西の隅田川沿いの地域が最も高く、東の旧中川周辺が最も低くなっているのが分かります。現在の小名木川は内水位低下事業により平常時の水位が周辺地盤より低く保たれています。このように江東区は内部河川の整備や外郭堤防と水門の整備、下水道の整備などさまざまな治水対策が行われ、昭和40年以降洪水氾濫や高潮氾濫は発生していません。しかし近年、台風の巨大化や集中豪雨など想像を超える大規模な水害のリスクは高まっています。大雨による河川の水位の上昇で堤防が決壊して起こる洪水氾濫や、台風など低気圧の襲来による気圧や風の影響で東京湾の海面が堤防を乗り越えて起こる高潮氾濫といった、いつ起こるかわからない自然災害から自分たちの身を守るためには事前の備えが必要です。区では洪水・高潮ブックレットと洪水ハザードマップ、高潮ハザードマップ、そして大雨浸水ハザードマップを作成しています。洪水・高潮ブックレットには水害発生の仕組みや避難に必要な情報の集め方が記載されています。こちらは洪水氾濫のメカニズム、大雨による水位の上昇から堤防が崩れるまでの様子をイラストを使って分かりやすく解説しています。そして令和4年に改定した大雨浸水ハザードマップは、局地的大雨などにより雨水の排水能力が追いつかず内水氾濫が発生した時の災害避難地図です。それぞれのハザードマップには水害が発生した場合に想定される浸水の深さなどの被害予想や避難に関する情報が記載され、防災行動に役立てることができます。では洪水や高潮が発生し浸水の可能性があると分かったとき、私たちはどう行動すればよいのでしょうか。ハザードマップを見ながら検討してみましょう。それでは大雨浸水ハザードマップを例に災害の規模や避難行動について確認をしてみましょう。この大雨浸水ハザードマップは下水道及び排水機場の処理能力を超える豪雨により浸水した時の災害避難地図です。この地図で大切なのは自分の住む場所のリスクを知ることと、事前に準備をすれば安全な場所に避難できるということです。浸水した場合に想定される水の深さは危険度の高い順に紫、赤、オレンジ、黄色と色分けされています。同じ区内でも危険度が違うことが分かります。
区の南側、臨海部は浸水の深さを示す色は薄く、まばらに黄色が現れています。一方、区の北側、特に横十間川から東側の旧中川周辺の色が濃く、想定最大規模の雨が降った場合には一番深いところで3メートルから5メートルの深さの浸水が予想され、家の2階部分まで水に浸かることが想定されます。また黒と黄色の縞模様で記されたアンダーパスは周辺より低く水が溜まりやすいため注意が必要な場所です。青い点で記されているのは避難場所でもある公共施設。浸水の深さを確認して、浸水の深さより高い公共施設の位置や自宅から避難先までのルートを確認しておきましょう。ハザードマップの裏面には水害についてのさまざまな情報が記載されています。災害への備えには日頃から自宅で利用しているものを少し多めに備蓄し、日常生活で古いものから順に消費し、消費した分だけ補充するというローリングストックの考え方や、非常時に特に必要なものなどがイラストで分かりやすく解説されています。こちらは水害リスクが高まっている時などに自分自身が行う標準的な防災行動を時系列に整理し取りまとめるマイタイムラインです。警戒レベルごとに行動例が示されています。備えあれば憂いなしということわざがありますが、このように普段から災害に備えて準備を怠らなければ、災害が起こった際にも焦らないで行動に移すことができます。続いて水害時に必要な情報の集め方です。避難の準備や判断を行うため、各種の防災気象情報や交通機関の運行情報などを自ら入手することも大切です。水害時に必要な情報の集め方は洪水高潮ブックレットにも詳しく記載されています。こちらは江東区の情報伝達経路。洪水や高潮による被害が発生する可能性が高まると、区から避難情報が発信され、防災関連情報や報道機関などから区民の皆さんへ伝えられます。防災行政無線は区内の学校や公園など区内全域に設置されている屋外拡声設備から緊急時に避難情報や特別警報を放送します。ただし大雨や暴風時には聞こえにくいこともあるため、高等安全安心メールに登録するなど複数の情報収集手段を確保してください。メール配信サービスの高等安全安心メールは、お手持ちの携帯電話などのメールアドレスを登録することで、区の防犯・防災情報をメールで受信することができます。スマートフォンをご利用の方は、江東区防災マップアプリをダウンロードすることで、ハザードマップの確認や避難所の開設状況の確認、避難所までの経路案内の機能が利用できるようになります。また区内の報道機関でも避難情報が確認できます。ご覧のケーブルテレビデジタル11チャンネルでは D ボタンで防災行政無線の放送内容や高等安全安心メールの配信内容、荒川の水位を確認することができます。区内のコミュニティ FM 局レインボータウン FM では緊急時に避難情報を発信します。区は区内の防災関連情報の伝達強化のため、手回し充電機能のある防災備蓄用ラジオ高等安心ラジオ885を区内全戸に配布。緊急時にはレインボータウン FM が放送する区の防災関連情報を聞くことができます。その他、区のホームページやツイッター、フェイスブック、LINE、各携帯電話会社による緊急速報メールなど、複
数の情報入手環境を整え、早めの避難が行えるよう備えておきましょう。区の取り組みが毎年行っている水防訓練、区と消防署、消防団、関係機関、そして区民が連携し実施する水害対応訓練です。台風や集中豪雨によって重大な危険が迫っていることを示す大雨特別警報が発令した場合、消防機関や関係各機関がどのように行動するのか、訓練の様子を見てみましょう。気象庁では記録的短時間大雨情報が発表されています。大雨が予想される場合、区のパトロールカーや消防団が区民に対して注意喚起と情報収集を行います。不要な外出を控えるとともに、河川には近づかないようにしてください。大雨が続き、消防署による大雨特別警報が発令。監視警戒班が川の越水の危険を確認するため現場に急行します。同時に消防署は消防団とともに非常参集した職員で水防部隊を編成。海戸の広報を実施せよ。OK。増水による越水が想定されるときには、消防署から水防指揮隊、水防部隊が出場。越水による浸水を防ぐための水防活動を実施します。消防署は江東区水防本部に土のう300袋の搬送を要請。そして江東区からの要請を受け、江東区建設業協会が土のうを搬送します。土のうなどを使った水防工法は、場所や状況、道具に合わせて様々な形があり、いざという時に備えるため、水防訓練で実際に行います。こちらの積み土のう工法は、河川の増水により、堤防から溢れる水を止めるため、溢れている箇所や溢れそうな場所に土のうを積んで越水を防ぐものです。土のうはポリエチレン製の袋に土砂を入れて下流から順に並べます。こちらの消防団と消防署が連携して行っているのは改良積み土のう工法です。この工法は積み上げた土のうにビニールシートを巻いて防水性能を高めます。防水シートを利用し土のうを数段積むことで強度が増し、建物内への浸水を防ぐことができます。こちらの鉄パイプ製の支柱と薄い金属板を運んで作っているのは防犯防護工法です。防犯は支柱の数や長さにより左右に伸ばしたり2台以上に重ねることができます。特に土のうが少ない時に用いられます。こちらでは建物内の浸水した水をポンプで排出しています。そしてこちらがその排出した水を利用して浸水を防ぐ連結式水のう工法です。この工法はチューブ状の水のうの中に排出した水を入れて越水を防ぐことができます。土のうを運ぶ手間がなく、大雨のような過酷な状況下でも作業がしやすいことが特徴です。他にも周辺より低く水が溜まりやすい道路アンダーパスに浸水した車両内の要救助者の救助や、川の増水によって身動きが取れなくなった人をはしご隊が救出するなど、実践さながらに今後起こりうる災害に備えての訓練となりました。災害は忘れた頃にやってきます。自分や大切な家族を守るために、普段から準備できる備えを十分に行い、いつ起こるかわからない災害に今から備えておきましょう。富士
正午、3時、7時、役立つ情報放送中、見てねとことみちゃんも言っています。